チェイ先輩です。ノクタン。この不思議な少女は何者なのか。前回は、謎の少女を追って、穴に降りたところです。そのまま始まったね。特に説明もないようです。まあ、道なりに進みましょうか。道なり。これ、道なりなんですか。私に聞かないでよ。このゲームは、ドラキュラというよりも、こういうアクションが中心なんでしょうか。もっと人気ある見たゲームがあるわね。パクったわけではないでしょうけど、ちょっと残念ですよね。ドラキュラ感はないよね。届きますかね。チャレンジやるのみよ。おお、怖かった。あれ、右の下行って。どうやって行くんでしょうか。下に降りてからじゃない？とりあえず進みますか。なんかどんどん離れてますけど。え、行けなくないですか。諦めなさいよ。どうせ大したものじゃないんだよ。そうですかね。さて、遺跡みたいな場所に出ました。ドクロの食材。かろうじてドラキュラ感はあるわね。お、近くを通ると燃えます。どういう原理ですか。月下の野草局の悪魔上場部の仕掛けだよ。ああ、なるほど。え、ちょ、行ってしまうんですか。どういうこと。二つ光っているので、また鍵を二つ見つけろってことでしょうね。燃えてくれると明るいんですが。すごく暗いわね。全く見えませんね。グレムリンという敵だそうです。全く見えないわよ。見えないので明るくしますね。ああ、いいじゃない。まだマシでしょうか。敵も満足に見えませんよ。いきなりルーンゲットです。これはなぜ光らない。また出てくるのか。なかなか面倒くさいわね。でも、いつも通りつかみ攻撃安定です。そういえば、光の魔力を使えば多少明るいですね。なるほど、最初から使ってよね。気づくのが遅かったです。え、橋が出たのかな。これは。まあ、そういうことだね。ですよねー。
うお、強い。グレムリンも出てくるんですか。結構辛いわね。やはり雑魚を先に片付けます。また出てきてる。時間で出てくるのかしら。めんどくさいことこの上ないですね。距離感がつかめないので掴み攻撃は失敗します。その隙にクモに攻撃されてますね。実際はこれかなり辛いですからね。ああ、そうだったね。クソ、まだかな。やっとだ。中ボスどころか、ただペットにするためにいっぱい出てくるのに、こんなに強いと毎回厄介ですよ。お、なんかいいですね。は、何が？毎回厄介。まただじゃれかよ。むしろ韻を踏んだだけです。あのためだけに雲が必要だったのか。確かに、それだけであの強さは、面倒くさいよね。よし、ルーンゲットです。回復もあるしよかったね。え、なんで取らないの？これだからです。どうせ出てくると思ってたんですよ。なるほどねー。見越してたわけか。はい。私も学びましたよ。これで最後かな。よし、回復を取りましょう。無駄にならなかったね。頭脳の勝利です。おお、なるほど。実際はこんなに暗いので、橋が伸びたのも、ほとんどわかりません。切ないわね。またアクションですか。とにかく制作はこれが好きな様子だね。終わりかな。え、まだあるの？回復ポイントがあるってことは。え、まさかボスなんですか。可能性はあるわね。広場。グレムリンだけならいいですけど。どうかしらね。でも、グレムリンを倒してくれましたよ。邪魔だったからだよ。そんな、マジで。やめ。お、止めてくれたね。ピンチをいつも救ってくれます。
クリスタルに宿る力がよく分かったでしょ。敵と戦うときとても役に立つの。クリスタルのかけらはそこら中に散らばってる。私もよく集めに行くんだけど。なぜ声が聞こえるんだ。口が動いてないのに。すごいでしょ。人の心も読めるわ。お前は。私はクローディア。こっちは私のボディーガード。私が魔物の魂を捕まえて、そこからエネルギーを吸い取ってる。それがこの子を動かすの。でもあんたは他の連中とは違うみたい。いい人そうだから殺さないであげる。それはありがたい。思ったより怖かったね。大丈夫よ、心を読ませて。いや、なんだ、どうした。ロード・オブ・シャドウを倒して力を奪うつもりね。あなたは人間を救う、そして愛する人を取り戻そうとしている。でも怖くなんかないわ。だから私たちも一緒に行く。あなた一人じゃ無理よ。ダメだクローディア、私一人でやる。だってあなた道もわからないんでしょ。一緒の方がいいでしょ。わかったよ。なんでここのより。終わった。いつも突然ね。仲間になったんでしょうか。それじゃ、ノクタン。気になるけど、ノクタン。扉を開けるにクリスタルの力が必要。4つの鍵を探してクリスタルを観察させて。私たちはここで待ってる。もう一つ見つけたのね。あと2つよ。